小本のこの縦パス、そして日高からサイドを変える俊足久富、クロス中村こぼれて前山シュート、同点2対2。後半の34分、秋田9年目前山恭平、3試合ぶりのゴールは同点ゴール、今シーズン5得点目。打ち続けたジャムがこの後半の終盤に実りました。宮で中村が崩れて、また途中出場の久富のクロス、途中出場中村が潰れて、そして秋田9年目の前山のこのシュート、秋田